何番ですか？86。ドキドキ。待って待って待って。嘘でしょ？これ何年連続なの？やばー。すごーい。みやちゃん大吉でした。サリさん、はい、自信のほどはどうかな。いやでも大吉でもここで運を使い果たしたくない。やめてくださいよ、先引いたばっかなのに。良くないんで、はい、中吉ぐらいで目標は。行くぜ。引いてください。お願いします。 Oh my god。 もう演じられるわ。66。あっち側ですね。66引いてください。何その顔は。何あここに大吉の女と今日の女が揃ってる。なんて書いてあります。後ろ願望叶えにくいでしょう。病気おぼつかないでしょう。待ち人現れないでしょう。引っ越し悪いでしょう。旅行悪いでしょう。結婚付き合い悪いでしょう。全部悪い。でもさ、66ってさ、悪魔の数字じゃん。あー確かに。やられてるわ。あそこに結ぶところあるんで結びましょう。はい。いやこれ私たちだってさ意味ないでしょ。え、いいじゃないの。いや、いいんですよ。綺麗な人はいくら撮ってもいいんですよ。揚げまんじゅう買いました。えぐいね。人と鳩がすごいね。食べてみてください。いただきます。はい、うんま。普通の揚げまんじゅう、あんこ、うん、いけますか。いける。ごま先食べますね、私。うん、うん、うまくない。めっちゃおいしいです。初めて食べたけど美味しいですよ。あったかいね。揚げたて美味しい。何を買ったんですか？ジャガバタです。お、待って、ジャガバタのトッピングなんか珍しくない？高菜あったから高菜。珍しくない？あとバター。バターはもう定番だよね。キムチとかもあったんですけど、うんうん、高菜にしようかな。癖あるな。サリさんは何買ったんですか？私はシャインマスカット飴買いました。いいですね、かわいい。綺麗な人は選ぶものもかわいいですね。いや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 、韓国だとさ普通にさ売ってんのね。めちゃくちゃ食べてた。じゃあ韓国思い出しますね。思い出すね。でももっと多かった韓国は。いただきます。いただいてください。いただきます。あ、これめっちゃお腹いっぱいになりそう。てかじゃがいも大きくない？ね、めっちゃ大きい。美味しい。え、高菜とまず合うの？うん、初めて見たよ、組み合わせ。え、合いますの？合うんだ。うん、おいしいですか？うん、おいしい。ね、ウォーシャニーってなんだっけ？ウォーシャニーですか？ウォアニー？あ、ウォーアイニーですか？え、どっちですか？どっちも言う。え、どっちもある。どっちもある。あなたに会いたいですよは、ウォーシャニーだし。ウォーシャニー。ウォーアイニーは？ウォーアイニー愛してる。え、やばい！え、私愛してる愛してる、さっき言ってた。似合いますね。黒。初めて黒着た。いつも白なのに。じゃあ普段選ばない色。普段選ばない色。いいですね。今回選びました。チャラララララーン。それは何ですか？え、どれを指してます？これなのか、これなのか。着物、着物何イメージしたんですか？今年は辰年。うん、そうですね。ニューじゃないですか。はい。ニューといえば緑かなみたいな。おお。単純な理由です。なかなか選ばない色だよね。全然選ばない。ね。だいたい白。うん。とか
わかるわかる、確かに珍しい。でもめっちゃ似合ってる。先輩から嬉しいです、ね、今年は竜の女らしいのでね。年女なんで、皆様どうぞよろしくお願いいたします。竜のようになんだっけ、飛ぶ、飛躍、飛躍する年になるといいですね。今上手いこと言おうと押した。でも漢字、漢字だけ出てきて読み方わかんなかった。今年はどんな1年にしたいですか？1年1年毎年新しいことをしてるから、また新しいことを何かしたいなと思ってるけど、あと残ってんのスカイダイビングだから考えられない。バンジージャンプはしたことあるから、次あるとしたらスカイダイビングだな。人生の経験として1回はやるべきかなと思って。先輩のね素晴らしいお言葉を聞いた後に大変恐縮なんですけど、高所恐怖症なので、うん、無理ですか？飛びません。飛べない理由ですか？ちょっと竜のように飛べないということですね。物理的なのは無理ですけど運勢的な、仕事運的なのは頑張りたいと思います、うん、ちなみに今年の目標は？女優としてちゃんと自分の地位を確立していきたいと思います、うん、今年はもうそれ叶います。ありがとうございました。今年も1年よろしくお願いします。お願いします。はい。